死ぬね。死ぬね。あったかいし、風強いね。さすが寒波だね。カップあんの？え？カップ？うん。カップがないと飲めない。これでもね。あ、すみません。できた。完成。美味しそう。キムチ鍋です。
これこんなの500円よな。すごいよ。そうですね。でも山じゃ外じゃ作れねえもんなと思って。白金回路が冷えてるわ。白金回路つけてんだ。何個作ってんの？何が白金回路。？2つだよ。2つ？うん。人の飛んでる企業だな。ああ、上がついてないだな。あ、ついたついた。出汁が。初めて使う安価です。よいしょ。豆炭に火をつけます。暗くて見えないな。つきました。豆炭に着火です。ほら、こういうふうにほら、自動で着火するの、こ豆炭？う。うん、豆炭。へえ。着火剤がついてるみたいね。ああ。で、これつけて3分ぐらい置いとくんだって。それ全然さ、その白いとこ焦げてないね。まだ今日初めて使うの。あ、そうなの？そう。自動着火なんだね。でこれ3分ぐらい置いとくって言ったね。どこ置きゃいいんだろすぐ入れてダメなんだ。う。うん、ちょっと置くって言ってたよ。しょうがない。どこ置こう。置くとこ、白いとこ置いとけばいいじゃん。置くとこがない。いそこ置いちゃダメなの、白いとこ。や、こういうとこはこう。こういうとこ。この辺にこう。しばらくの間。3分って言ってたね。いや、これ面白いね。1個でいいんだもんね。全然強力じゃん、湯たんぽ。うん、と思うんだけどね。温まるまでに時間かかりそうだけど。もういいのかな。いいんじゃない3分経ったかな。で、こう蓋すればいいんだもんね。こんなきつくていいのかな。あ、入った。大丈夫これで。あ、ちょっとずれた。真ん中に置くんだよね。これはね。真ん中に置いて。よいしょ。よし。しまった。袋に入れて。じゃあ寝袋に入れます。何もかも凍ってます。寒い。
なかったよね。小山さん残りのやつで付け替えよう。まだ食ってない。